8月21日土曜日朝5時55分のホームポイントは、天気予報通りの潮が出てます。海は久しぶりにフラットというか、リバーマウス沖の膝程度の波もなくなりました。ホームポイントの右も強めのオフショアが背後から吹いています。海には水のようなうねりさえ見えず、久しぶりに湖のようにフラットですね。気温は24度ぐらいです。風はオフショア、時々パラパラっと小雨が降るので、早く撮影を切り上げて帰りたいと思います。自転車で来てしまいました。海は潮が沖に流れているのが見えますね。川の流れと一緒に。今日はフラットでしょうね。